皆さんこんにちは、倹約 DIY です。今日はですね、 3D プリンターでミニテーブル層を作っていきたいと思います。今回も無料ソフトの FreeCAD でモデリングしていきます。なお設計図等はなく、ほとんど感覚で作っていってます。早いけどミスが多い。スライサーソフトから 3D プリンターにデータを送っていきます。今回はかつてないほど大物なので、うまくいくか少し心配ですね。でっかいとミスった時の損害がでかくなるので、慎重にやっていきます。やり直しは何が何でも避けたい。 3D プリンターで印刷していきます。いや、ほとんど限界サイズですね。こういうのよく端がめくれるんだな。これが特にベッド剥がれを起こすようなこともなく、無事完成しました。続いて本体も印刷していきます。こちらもなかなか大きいです。本体も完成しました。大きさ的には過去1クラスですね。だいたい16時間かかりました。長い。中に入る部品も印刷しました。本体のサポートを取り外していきます。こちらはサンダー用のダイヤモンドカッターですね。取り付け穴を4個追加工で開けてあります。こちらは刃を固定するためのジグですね。3D プリンターで作りました。ダイヤモンドカッターと取り付けジグを4本のネジでネジ止めしていきます。モーターの土台に 775DC モーターを取り付けていきます。出ました、775モーター。 DIY 心の友の一つですね。 M4 のネジ2本でネジ止めしていきます。これまで775モーターをいくつも使っていますが、 PLA にネジ止めして問題が起こったことはないので安心しています。こちらは内径5ミリのセットカラーを一部サンダーで削り取ったものです。この部分がキーになるようにしています。芋ネジがありますので、ここで六角レンチを使って締め付けて周り止めをします。ダイヤモンドカッター取り付けジグの切り欠きと、先ほどのセットカラーの切り欠きを合わせます。もう一つのセットカラーを締め付けて、ダイヤモンドカッターが脱落しないようにします。今回この部分結構悩んで考えましたが、結果としてはうまくいきました。ダイヤモンドカッターの取り付けジグも普通に買えるんですけど、1個1000円近くしてやたら高いんで、今回自作してみました。モーターと取り付けジグがほとんど価格が一緒なんて、ちょっと納得いかなかったんですよね。本体に取り付けていきます。ここを分割にしたのは、PLA の積層方向を考えて、強度を発揮できるように
こちらの向きにしてあります。ここを分割しないと多分うまくいかないと思います。本体とベースも4箇所ネジ止めします。こちらのモーター押さえを一緒にネジ止めします。ナットで締め付けないとうまく取り付けできなかったので下にはみ出しちゃいました。本体にこちらの上板をネジ止めするんですけど、ここは最初普通にネジ止めするつもりでしたけど強く締め付けられなかったんで、ここにナットをインサートして金属同士でしっかりネジ止めできるようにしました。このように足を4箇所つけました。これでガタつくことはないですね。まあいつものことなんですけど、初めに計画したことはほぼほぼうまくいかないのが常ですね。この後ここにスイッチを、このように取り付けて、こちらに D サブコネクタを取り付けて、中に18650を入れて電池運用をするつもりだったんですけど、ちょっとですねこちらのパワーが強すぎてですね、電池ではちょっとちょうどいい運用ができそうもないことが分かったんで、今回はちょっと電池運用はやめます。こういう電源装置がありますんで、今回はこれで運用したいと思います。まあ基本的に持ち歩くことはないので必ずしもバッテリー式にする必要はないですね。今回はこれでちょっと暫定でやってみます。今後どうするかはまたちょっと考えたいと思います。これで上蓋をネジ止めしていきます。こちらも M4 4箇所ですね。インサートナットを入れたおかげでしっかりと締め付けできます。最後に切った削りカスがそこに溜まるようになっているんで、ここにゴム栓をしておきます。カスはここから取り出すようにします。これで完成です。なぜ今回内蔵バッテリーで運用するのを諦めたのかご紹介していきたいと思います。ここでこちらの装置で電圧と電流が指定できるんですね。ちょっとやってみます。大体 5V 以上になると回転が速すぎて、実際に切ってみたんですけどかなりの恐怖感がありますし、正直そこまでパワーが必要ないことが分かりました。ただリチウムイオン電池の電圧大体 4V 前後だとちょっとパワー不足かなという感じです。かといって2本直列にすると 8V とちょっとパワーがありすぎになってしまうんで、このあたりが原因でちょっとバッテリー運用は諦めました。 DC-DC コンバーターとかを使う手もあるんですけど、できるだけ簡単に作りたいですし、コストも上げたくないので、こちらのような電源装置は必須になってしまいますが、まあこちらは DIY するならほぼほぼ必須品ですので、まあこれを使ってやっていきたいと思います。
いかがだったでしょうか。今回実はこのようなガラスエポキシ基板を切断するためにこのミニテーブルソーを作ったんですけど、このガラスエポキシ基板ってめちゃくちゃ硬いんですよね。普通のノコだとすぐにノコが摩耗してしまうんで、こちらのようなダイヤモンドカッターを使うのが一番いいんですけど、まあ市販品の基板用のダイヤモンドカッターって1枚5000円ぐらいするんですよね。まあめちゃくちゃ高くて、当然そんなの買えるわけないので、今回はこちらのコンクリートとかを切るためのダイヤモンドカッターですね。こちらだったら1枚200円ぐらいで買えるんですけど、これを流用しました。ただこちら刃の厚みが2ミリあってちょっと厚めなんで、綺麗に切れるかちょっと心配だったんですけど、綺麗に切ることができました。今回まだジグとかを追加してないんで、ちょっと直線切りができてないんですけど、こういう横とかにジグをつければまっすぐ直線切りすることもできるようになると思います。今回 3D プリンターでミニテーブルソーを作ってみましたけど、正直ここまでうまくいくとはちょっと思いませんでした。これだったら十分実用になるんじゃないかなと思います。今回の制作費なんですけど、1500円ぐらいでできたかなと思います。市販品がだいたい1万円前後、基板用のダイヤモンドカッターが5000円とかしますんで、軽く12,000円はお得になる計算です。今回こちらの刃なんですけど、105ミリのダイヤモンドカッターを使っているんですが、こちら木工用の刃とかに交換すれば木も切ることができると思います。110ミリ以下だったら取り付けできますね。また今後の DIY でどんどん使っていきたいと思います。それでは皆さん、さよなら。